綺麗な花だね、リン。チュン。モネ、ケーキ持ってきたぞ。チュー。お。どうした？どうもしない、うん。どうせ捨てるものだからいいんだ。マジカリさ始めよう。絶対的なこの魔法を世界で。重ね合う手のひらに奇跡が生まれた予感、君も感じてくれたよね。落ちるのが恋なのに心は天に昇ってく、あなたの星をかき分けて解き放つ不安になる不思議な感覚、僕の中で動き出したストーリー、君なのさ My sweet honey さ始めよう。絶対的な恋の魔法を、君が好きだよ君はわかるかい、恋はロジックじゃなくマジ、全身全霊で送るから、世界で一番君にマジキュン。あ、こりゃメイストームだね。メイストーム？5月の嵐？そう、何でも別れ話を切り出すにはいい日らしいよ。この風でいろいろ吹っ切れるんじゃない？確かに吹っ切れそう。あ、な、何？ああ、綺麗。ステンドグラスみたい。へえ、可愛い絵だね。うん。アートセッションの練習？はい。フォッシェスまであと2ヶ月を切りましたし、今いるメンバーだけでもそれぞれの魔法芸術をコラボさせる練習を始めようと思います。うん、いいだろう。だったらお前らにアートセッションの極意を教えてやる。極意？心を一つにすること。そうだ、ここにいるメンバーの得意とする魔法芸術は全てジャンルがバラバラ。そこでコラボを行うためにまずは互いの息を合わせるところから始めることが重要だ。互いの息を合わせること。とは？うっす、よくわかんないけどわかりました。わかったの？息を合わせるならこれっすよ。息が合ってないぞ、相ヶ崎。すみません。どんまいどんまい。次はこれっす。せーの。なぜスリッパ卓球？これ結構腕にくるよね。息が合ってないぞ、相ヶ崎。すみません。どんまいどんまい。何やってんだろうね、あの人たち。次はこれっす。タケノコスクワット。これで本当に心が一つになるのかな。息が合ってないぞ、相ヶ崎。すみません。どんまいどんまい。やはりこれだ。バレーボール。セクシーバレーは初めてだな。どんなバレーでも構いませんが、パスを1万回続けます。
1万回ええ、お互いの呼吸を合わせてメンバー全員で1万回です。エス、ますます心が一つになりそうっす。いいねいいね、めっちゃ燃えるね。じゃあ行くぞ。よし、それなんか長くなりそうだね。帰ろっか。1 2 3 4 5。ごめんなさい。すみません。あなたはこの子が噂のモノクロのプリンス。モノクロのプリンス、美しい。なんだよお前、やっと星別委員会に来たのか。つくしモネ君、あなたが。はい、ありがとう。ようこそ星フェス委員会へ。みんなつくつくを待ってたんだよ。つくしモネだよ、その言い方やめてよね。キュン、あーかわいい。ちょ、ああそのハリネズミ、つくしのペットなんですよ。へえ。待って、僕は委員会には参加できないって言いに来ただけだから。え、あらら、なんでだよつくし。イギリスに留学するからさ。モノクロ芸術最高峰の美術学校に招待されたから、星フェス前にはここを離れるんだ。そんなの聞いてねえよ。言ってないから。っていうか響に言う必要あるの？なんだよそれ、同じ部屋なのに冷たいじゃんかよ。おい、出た。決めたのかつくし。はい、東堂先生。そうか、わかった。なんだよなんだよ、せっかく仲良くなれたのに寂しいじゃねえか。別に僕は一人でいる方が好きだけど。私も残念です。え、あ、いや、だってつくし君と一緒にアートセッションできたらすごく素敵だったろうなって思って。僕の絵そんなにいい？え、あ、はい。まあ当然だよね。いいね、その揺るぎない自信、俺は好きだよ。じゃあこれで。って、ちょっと待って、つくづくの事情はよーく分かったけど。つくしです。ちょ、星フェスのパンフの表紙だけ頼まれてくれないかな。ね、ジョージ。ま、そうですね。テーマはさ、じゃーん、星芸生徒全員の憧れ、スカラアルティスタなんだけど、俺たち絵はみんなこんな感じなんだよね。うっす、感情込めてみました。タケノコで描いてみた。階段って難しくって。お前たち、それは絵なのか？てーかも、仲間。なに？だからね、つくつくが描いてくれなかったらここから選ぶしかないんだよ。って脅し？うん、お断りします。ケチ。そうだよつくし、やってくれよ。そんな時間もないし無理だから。行こう、リン。リン、リン、どこ行ったの？ハリネズミが消えた。え、リン、リン、ハリコーどこ行ったんだ？草とトゲトゲが似てる。ああ、先輩たち間違って踏まないで。は、はい。リン、リン、ハリコー、ハリハリ。いました。ちょ、リン。おお、すげえ。やっぱり愛ヶ崎先輩の鼻には動物界みんな引き込むパワーがあるんですね。さすがマイリトルフラワーそんな大げさです。あれ、君の花なの？かわいいね。こんにちは。ちょ、お、めっちゃ懐いてる。俺には冷たいのに。いいよ。え？パンフレットの絵
書いてもいいよ。マジでいいの？つくつくありがとう。特別だからね。ありがとうございます。モネ、夜食持ってきたぞ。ああ、ありがとう。ありがとうって今言ったよな。うな、モネ、お前熱でもあるのか？うるさいな。ないよ。リンタロウ、僕留学決めたから。え、そうなのか。うん。迷いはないのか？迷いって何？あれだよ。あ、確かにモネのモノクロの絵はすごいよ。俺もそう思う。けどお前、本当はカラフルな絵だって描きたいんだろ？別に。まあ、モネは子供の時から褒められ慣れてるからな。すごい！天才！失敗したらって思うと、あえて他のことに挑戦するのは怖いよな。全然。ならいいけどさ。でも、俺と離れてちゃんとやっていけるのか？いけるよ。そうか？モネは自分の世界にこもりがちだろ。もっと周りの人たちと付き合わないと。俺心配だよ。大きなお世話だよ。リンタロウこそ大丈夫なの？ん？委員会にも参加できないなら、きちんと理由を言ってきたら。じゃあね。ごちそうさま。大丈夫だよ。リンタロウはチューチューうるさいよね。おしまい。これでいいんだよ。これで。セクシー、早速ありがとな。ああ。さすがモノクロのプリンス。絵がうまいな。バカにしてる？褒めてるのになんで。死体はもう完成するから。色がついたらもっと綺麗でしょうね。やっぱり君たちに喧嘩売られてる気がする。いや違うから、本当にさ。で、愛ヶ崎先輩、モノクロのプリンスって意味分かってます？白と黒で絵を描くからですよ。あ、ごめんなさい。私、今日はもういい。仕上げたら届けるよ。おう、頼むな。すみません、本当にごめんなさい。まあ先輩、もう行っちゃいましたよ。どうしよう、私つくし君怒らせちゃった。いや大丈夫っすよ、つくしはいつもあんな感じですし。うん。チュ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 。かなと君はああ言ってくれたけど、やっぱり失礼なことを言ってしまった気がする。あ、姉もね。ん？この絵、ここで描いたのかな？キュー、リンちゃん？リン、ん？リン。あ、あの、あの、今日は本当にすみませんでした。どうしてそれを？え、あ、これ、この前拾ったんです。強い風に飛ばされてきて、とっても素敵だから取っておいたんです。絵の才能のない人間は見る目もないんだね。そんなつまらない絵を拾って大事に取っておくなんて。確かに私は素敵な絵は描けないけど、でもこの絵が素敵だってことはわかります。この絵を見たら、お花を見た時の喜びみたいなものが伝わってきて笑顔になれるし、大好きなんです。君バカじゃないの？そんな絵誰も認めないよ。おお、でも私は好きです。
ん、勝手にすれば。明日渡すよ。え？パンフレットの絵。ちょ、リンがまた世話になったみたいだしね。約束を守る主義だから。ありがとうございます。あんな絵を喜ぶなんて、あの人ばっかみたいだよね、リン。さすがですね、つくし君。校長先生。モノクロの世界で君にかなう人はそうそういませんね。どうも。ところで、留学の準備は進んでいますか？はい。先方には来週から編入できるようにお願いしておきましたから。わかりました。この絵を見たら、お花を見た時の喜びみたいなものが伝わってきて、笑顔になれるし、大好きなんです。モノクロの世界で君にかなう人はそうそういませんね。モノクロのプリンスよ。留学ですって。さすがよね。じゃあ今日も1万回目指して楽しくみんなで遊んじゃおう。イエーイ。先輩、遊びじゃないです。うっす。よろしくお願いします。32 33 34 35 36 37 38 39 40。先輩大丈夫っすか？ごめんなさい。いいのいいの。え？そんなに簡単に成功したらつまんないもんね。失敗は成功の母。諦めたら終わりだからな。うっす。終わらせたくないっす。だよね。はい、私も頑張ります。きっとできる。きっとできる。じゃあ次は3桁目指すぞ。って、いきなり目標を上げるんすか？定価はスパルタだね。それも嫌いじゃないけど。行くぞ。はい。お、98 99 100 101。4桁まで続けるぞ。今の10倍。うへぇ。104。きっとできる。105。よし。106。おっ。107 108。くそー、あきらめねえ。つくし、取ってくれ。僕関係ないから。ちょちょ、リン。おお、100。ちょ、111。二度目はないよ。お、ありがとう。見えたよ、色が。119 120。手を伸ばすのがただ怖くなってただけ。空白は無限のようで実は狭いんだ。変わり映えのない世界、本当は退屈だった。なぜか
しいんだね。当然でしょ。先輩、いろいろありがとう。え？これからもっともっと僕の絵を見せてあげる。風は収まりましたね。校長は最初からこうなると分かっていたんでしょう。いいえ、そうなってほしいとは望んでいましたけど、ただ壁は自分の力で越えていかなければなりません。今年の星フェス楽しみですね。つくし君来たのか。僕がいないとバレエもできないみたいだからね。ちょ、待ってたよ、つくつく。早く入れよ。席、そこ。もう一人いるんだけど。ん？僕のご飯係、いとこの凛太郎。凛凛、待ってたよ、立脇先輩。はあ、じゃあ委員会全員集合ですね。ああ。よっしゃー。君じゃなきゃダメなんだ。 Please kiss my heart for me. Please kiss my heart. 手を伸ばせばほら届きそうな距離。触れたくてもどかしい。こんな甘い痛みがこの世界にあるなんて。一度気がついたならもう止まれないんだ。次々溢れる思いに戸惑ってる。叶うなら Kiss my heart。 制御不可能な君の唇で振り切れそうさ。 Please kiss my heart for me. Please kiss my heart for me. キュンと お前マジで眩しいよ。いっつも明るくて笑ってて、そんなお前のこと大好きだぜ。みんなな。次回マジキュンルネッサンス、太陽みたいに輝いて、お前にマジキュン。おやすみ。